こんにちは。はい、こんにちは。引き続き大渕さんに今回七頭ですか、はい、教えていただきます。前回、はい、9月の上旬だったかなですかね、に二度掛け法ということで、うちのやり方ということで紹介させてもらった七頭を外していきたいと思います、はい、今回は一輪切断をして、はい、そこをちゃんとさらって鉢に植えてというところまでいきたいと思います、はい、まあ、あとそのね、まあ、作業を見ていただきながら結果の検証ですね、はい、ちょっと最初にね、言い訳、盆栽ね、言い訳大事なんで言い訳っていつ、まあ、要は検証なんだけどね、はいはい、言い訳ってすごく大事で、9月にいつも通りに9月頃やったんですけど、ええ、去年の9月以降秋の温度がね、天候が晴れがあまりなくて温度が上がらずに、はいはい、まあ、黒松の芽も伸びなかったんだけど、根の張りもいつもの年よりも悪かったんですよ。でちょっと今ね心配してます。うん、まあ、もちろん根は発酵は確認できるから芽もね傷んでないので枯れたりとかそういうんじゃないんだけど、いつもよりも根の成長が悪いんじゃないかなって今予想してます。なるほど、はい、なんでその言い訳が大事かっていうと、それを踏まえて結果を見て、やっぱり成長がいつもより悪かったなとかなったら、こういう年が続くんであれば来年はもうちょっと早めに仕事しようかなとか、なるほど、そういうふうにね、あの検証していくので、はい、言い訳できる材料を探すっていうのはねすごく大事なんで、普通の人はそれを検証っていうんだけどね僕はいつも言い訳言い訳って言ってるんですけど、これ9月に前の動画を見てもらえば分かりますけど、一回同じように外してで切り戻した時の根を切り戻した、ね、根を切り戻して切断はまだしてない、はい、で時期的にはこの外す2度目の話、ね、まあね、正直言って葉っぱが落ちればいつでもいいっちゃいいんだけど、はい、あんまり早いと根が切ってから根が成長するまでの間の時間っていうのがあまり長すぎるとその根が傷むんですよ、うん、3月のお彼岸頃が一番ベストっちゃベストなんだけど、うん、2月本当は中旬以降ぐらいがちょうどいいかなと思うんです、うんうんうん、この時期でも全然問題はない、うん、ただ凍らせたりとか極端に乾かしたりとか、うん、北風に当てすぎたりとかねしないで、まあ、箱にしまうとかこういう取り込み小屋とか、まあ、うちはねサスキ用のハウスに入れちゃうんですね、湿度を保つ、うんうんうん、これをまず秋に行ったのと同じようにしていきます。確か棒状のやつがいっぱい出てた。そうですね、あの前は根はいっぱい出てたんですけど、はい、ポンボがピューッとあって、そうそうそう、で網から突き出たところから枯れて、そこから根分かれはしてるんですけど、はいはい、5センチとかこんな長い状態で枝は、うん、根分かれがしてる状態、はい、でそれを2センチぐらいに切り戻したっていう。そうですね、それがどうなってるのか、どの程度、ここで前切ったところですね、はいはいはい、でそこから根がこうね枯れて、で、まあ、さっきの言い訳の続き、これのね、うん、根分かれした後のこの根がね、はい、通常だとね夏に切った時ぐらい元のこの根ぐらいしっかりするんですよ、本来こんだけしっかり出てる場合は。ただこの根がちょっと弱いのは秋の日照不足、うん、かな、あの温度があまり上がらなかったのが原因だと思います。なるほど、まあ、そういった検証をねしながら、ここから切られたところからこんだけ根が分かれてるじゃないですか、はい、そうすると根の元から出た本数は最初の秋と変わらないんだけども、これをねここで切らないで、うん、ここに根分かれがないとただの一本本なだけなんですよ。しっかりもっとしっかりはしてるけど、なるほど、結局これをさ切って鉢に入れようと思ったら根を追い込むじゃないですか、はい、そしたらこの細いこの数はないわけですよね。そうですね、ここで切っちゃうからね、うん、するとやっぱり根としてはあまりいい状態ではなくなってしまう、うん、だから二度掛けの効果が出てるってことですね、うん、その二度掛けをした意味がね、うん、ここにあるんですよ。取り木した後の安全度とか成功率が上がるってこと、はい、作業としてはこれをまあこう切るんですけど、まあ、とりあえずちょっと作業しやすいようにもう鉢に入れるような状態でと大まかに長いやつだけカットしてね、下ここで切るんで、どっちみち真下に向いちゃった根は整理するんで、ちょっと作業しやすいように一旦短く。前の動画の時も言ったんだけど、この外すのはうちはこのタイミングでね、二度掛けっていうやり方でこのタイミングでやるんだけど、6月に外す人とか9月に外す人とかいっぱいあるじゃないですか、はいはい、で検索すれば動画でもいっぱいそういうの出てくるんだけど、基本的にはここに上にボリュームが多少あるから皆さんね見ててね根をねそんな
極端に詰められてない。そうですね、詰めなきゃいけないとは思ってるんだけど、うん、割と長いまんま下手するとこういう小鉢に入れるのに長いまんま、うん、タグミコーンのようにして植えちゃったりする動画が結構あるんですけど、はいはいはい、結局ね上にボリュームあるから根が足んなくなっちゃって傷んじゃうんで、そうやって押し込んで、うん、で次の植え替えの時にしっかりとこう切るっていうことをやってるんだけど、結局それを最初にやっちゃうだけの話なんですよ。なるほど。で葉っぱがある時よりはリスクがないこの春の葉っぱのない時にやるっていうのがリスク回避では一番、こんだけ綺麗に出たら楽しい、ね、粘りが楽しみですよね。そう、そのだんだんと将来ね、これもっともうちょっと詰めますからね、はいはい、そこからまた根分かれがしてくるわけだから。でこっから根を切れば水を吹かないみたいなのも、ここで、うん、ここでもね、まあちょっとは吹くんだけどね。ちょっとでもやっぱり根を一回極端にパッと切られるから一旦水の吸い上げが止まるというか少なくなるので、はい、多少は抑えられるんですよね、うんうん、あんまりね俺水の吹く吹かないあんまり気にして仕事したことない。なるほど、うん、まあ、枝ですもんね。そう、枯れるとしても、うん、ただねあの大きい木なんかをスパンって枝を落として、うん、ふかし直しとかした時にちょっと大きい傷やってカットパスタとかボンドとかでもやった時に水がどんどん吹いて水ぶくれみたいになってとかカットパスタ取れちゃってとかってそういうことはね、うん、ありますけどね。大きい木だとそういうこともあると、うん、自分で楽しんでる分にはそんなに気にしなくて大丈夫だと思うんですよね、うん、伸びてる根をもう一回整理するんですけど、うん、まずはその上下に飛び出た段差がある根があったらそれをまず取っちゃって、はい、で今度は下、なるべく下も同じところからこういう風に出てるから、うん、上に出た枝根と下に出た根を取ってちょっとこういう感じにね、はい、でこんだけいろんな動画でいろんなやり方やってる人がいて、はい、もっとうんとちっちゃく取る人いるじゃないですか。本当豆盆栽、はいはい、でやっぱり小さくなればなるほど発根率っていうのは下がるんですよ、うん、発根量か、発根率じゃなくて発根量が下がっちゃうんだけど、はい、そういう人たちはこの根を10本出たら10本を有効的にちゃんとしたいから上に出ちゃうのはしょうがないんだけども、うん、下に出るとかを受けを作ってなるべく下に行ったのをこう横に出させるとかね、はいはい、あるんだけど、このサイズでこのやり方でこのだけの本数が出てればあまりそういうことをしなくても、うん、ちゃんと要は人並べきっちりあればねいいんで、ね、で前の切ったところあとは意外とこう短く切れるんでしっかりとこう粘りがの基礎ができるぐらいの量はしっかりと、うん、ね、でここまで根っこも切り詰めることができる、できると量が多いからね。そうすればこれで植えてここからまた伸びてでまた次の植え替えの時もこの切った根のちょっと先で切れるじゃないですか、はい、これを長いまんまで植えちゃってまた切るときにはまたそれなりにリスキーになっちゃうんですよね、うん、逆にこの時期にここまで切っちゃうとリスクがあるし、うん、影響を少なくするために二度掛けが有効になっている、うん、そしたら今度は 下ですね、下のへその部分を、これだってちっちゃい鉢も生えて粘りもいいしいい素材になりそうだなっていうのが見れますもんね、うん、将来が。これで2年して次の植え替えのタイミングの時にはもう根をこうねスーッと少し持ち上げて根を出せば、うん、今のこの倍ぐらいの太さにはこの根がなってるから、はい、粘りのような感じにはなってきます。そうですね、まあ、発泡粘りの、まあこれはいい状態の木なので、いい状態、原木買ってきてこれを自分でできればいいわけですから。そうですね、そこから1年経っちゃったら値段すごい高くなっちゃうからね。可愛くなった。ちょっと裏側見せてもらってもいいですか。あの、削った。そうそうそう。結構もう本当根のギリギリまで。本当にね、もう本当の最初の削った最初の縁ぐらいまで切っちゃいます。はいはい、でね、これね、まあなんでかというと上のこういうところの傷を綺麗に平らに削ってこう傷を任せるじゃないですか、はい、それと同様であのカットパスタとかは巻かなくても土の中に埋まるから傷巻きって根っこ早いんだけどここがねちゃんと傷巻いて埋まってくれないと芯がいつもねこう枯れて乾いた状態とかなっちゃってるとやっぱり本当の樹勢にならない。やっぱりここがちゃんと
埋まってあげると、この場合ってね、普通の表の傷のね、倍ぐらい早く巻くんだけど、ちゃんと巻いてくれて、そうしてから本当の受精にこうなってくる。なるほど。うん、じゃあここから先はちょっと乱れるってことですね。そうですね。仕事しててもこんだけ根っこがあれば、はい、やってても安心でね。で傷を保護することなくこのまま埋める。ここはね、この時にやって。多分これはね、少し根は出てたけど下向いて出ちゃったかなって言ったやつかな。ぱっと見ね、いっぱい見えますけどね。やっぱりね、こっちの方が逆にね、切り戻した時の感じがよく出てるかな。まあ比べるものがないから、あれなんだけど、いつもの年に比べると全然新しく9月に出た根のしっかりさっていうかな、全然やっぱり、ね、弱いね。まあでも弱くてでもこんなに出てるんですか、うん、量はさ、ほら、もともと結構出てたじゃない、はいはい、要はそれが根分かれしてかける2かける3になってるから、はい、密度がうんと高くなってて、上に向いちゃったところをこう段差をきちんと上げればこういう状態になる、なるほど。一言も喋ってないですけど、あ、高木さんがここにいます、はい、お手伝いはい、すみません。ちなみにこれ吹くんですか、この下のやつ。あ、これね、よく見てもらうと、ここから下、山もみじなの。あ、本当だ。これ、ね、ちょっとうっすら V の字に見える、はいはい、ここの上が血頭なんで、ここ吹いたにしても山もみじ。山もみじ、うん、で、例えばこれをよく矢島さんの動画なんかでやってるサイズは、はい、矢島さんこういうサイズで撮るでしょ。そうですね。そうするとこの下をもう一回再利用とかできたりするんだけど、前の動画の時も言ったけど、この網でここまでやっちゃうと、この枝が枯れちゃったりするので、なかなか、ね、使えなくなっちゃうんだけど、仮にここまでやったとして、この芽が復活する可能性は全然ある。一旦はちょっと枯れちゃうけど、植え切ってこうやってそこのままにしとくと、ここから胴吹きはしてくる。ただこれの場合、ここから胴吹きしても山もみじだから、つぐ、うん、しかないもんだ。そうね。でこれをついでやるんだったら、新しい苗木で作った方が早い。あのね、よくね、これ2回取りました、3回取りましたってやるでしょ、はいはい、やるんだけど、本当にミニの人でこういう小枝とかを取っていく人は、一回取っちゃうとさ、これでっかい傷ができるじゃない、はい、結局その傷を埋めたりしてやるんですごく時間かかるのね、うん、だったらこの小枝を取る人ならいいんだけど、大きい木ならいいんだけど、はい、枝が太いから、うん、結局ね、苗木からまた新たに作っちゃった方が、生産者的に言うとよっぽど早い。そうですね。うん、傷なしの木を作ろうと思うと最初からやった方が、うん、まあね、でもなんとなくもったいないもったいないからさ、何回も取れて1本の木で3本取れましたとかっていう、それはそれで全然ありな世界なんだけど、どうしてもね、私なんかほら業者的な発想だから、またそれを再生して作るよりは新しく作り直しちゃった方が早いし、いい気ができるかな。こっちの方がさっきのよりももっと根っこ良かったかな。そうですね、腐ることってないんですか、その根の切ってるところ、傷、ここ、はい、これ1年だからまだ生きてるでしょ、はい、だけど多分これはね、前の動画の時にそうだけども、最初にね、9月の時点で枯れちゃってたの、この下がね、腐ってたの、はい、このまんまにしてこっからこんだけ根っこ出てると、はい、今度はここが主で吸うから、下も2年生きてる場合もあるけど、でも大概2年もしかけたらこれが枯れてく。でたまにだけど、これが1本2本しか出なくて、外さずにもうちょっと太い木なんかね、わざと2年掛けする時ある、ね、そうするとね、2年して外す時にはほぼほぼ下はね、腐ってはいないんだけど枯れてる。だから新しい根で生きてるってことですか。そうだね、まあ生きて、あれ、ずいぶん元気よく生きてるなと思うと、傷がつながっちゃってて、そういう場合がある。いいよね、二度掛け、ね、成功率高い、高いし、この根を見ちゃうとね、やりたい。でももちろん失敗もあるし、ダメな場合もあるんだけど、同じ本数が出てる出てないにしても、やっぱり二度掛けしないやつと比べるとこの量が全然違ってくるから ね、 そうですね。根継ぎとかちょっとやりたくないじゃない。ああ、そうです、ね、穴開けてとか、はい、難しい、難しそうなんです。そう考えるとこっちの方がいいな。まあでもね、100本やって100本こうなるわけではないから、どうしたって
寝継ぎしたりするのもできちゃうんだけど、うん、全然ある。できちゃう。こういう感じ。はい。まあサイズ感はともかくとして、これからまた枝はね、これね畑からあげて2年生だから、まだ枝は鉢で2年しか作ってないから、からどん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 あと10年15年ね、こう枝を作っていけばこのぐらいの感じでこうふっかりした、うん、まあ、骨格作りとしてはこれはまあちょっと100点だね、うん、これ前の動画見返してもらえば分かるんだけど、なんとなく樹勢がおかしいって言ったやつでほぐしたら刀で、うん、ここについてたこの下の部分が枯れちゃってましたっていうやつです、うん、あまりいい状態じゃなかったので根っこ切ろうか切らないか迷って、うん、まあいいかって切ってみたやつ。パッと見根が見えない、見えないんですよね。だからもうさっきのとはもう全然あれ、うん、で、あでもちょっとちょっとあったけど、その時に一旦こじれちゃってたから、うん、あまりこういうこともあると、こういうこともある。前の動画の時から分かってたことだけど、もうここが完全に枯れちゃって、枯れちゃってるんですね、下が。下からの供給がないから上が樹勢が乗らないで、まあ、樹勢が乗らないってことは、まあ、根部の発達も悪い。で今これで生きてるんですもんね、そう、これだけで生きてて、でとりあえずこれをねこのまま長くたぐり込んでもいいんだけど、秋に切ってみて一応枯れはしなかったので、はい、今回はちょっと面整えて植えたなと。枯れないとは思うんだけど、うん、どういう風になるか、はい、でこれで粘りを作ろうと思ったら熱ぎをしなきゃいけない、熱ぎしてから、ね、今さっき言ってた話ですね、うん、やっぱりねこういうのもねできちゃうんですよね、やっぱり風やるうちには ね完全にもう枯れた感じ、うん、でもここまでほら焼け込んでいないでしょ、土手ができてるから一応ぐるっとこう焼け込みが入ってるわけではないんだね。ここに傷があるんだけど、ちょっと大きめの傷がこれあってね、ここにしっかりした枝があるから、こうこの傷が根の方までガッと焼け込んではいない。でこの枝が弱いと、これ根の出なかったところに上に傷があると、そこまでこうベローンと焼けちゃったりするんだけど、まあ今のところそこまでは行ってないので、まあなんとかなるかなって。これすごいですね。でもこれでソフビでありそうこれだけ今根っこさらってみました、はい、でこの根が本当に2本かな3本かがひょろひょろっとこう出てただけで、うんうん、一応切って固めてこっちから追い根はしなかったんですけど、根の量は増えてるので、まあ前よりは多少良くなってるかなと。あとは2年3年して後に樹勢が戻った時に、ここが焼け込んでなくて、この生きてる土手ができてこう焼け込みをしてないので、はい、いずれもし発根しなかったら根継ぎとかはできていけると思います、はい、樹勢はすごく弱いんですけど、枯れてるとねこうやって触った時にパキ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 折れちゃうんだけど、一応しなりがあってツヤも生きてるような枝をしてるので、うん、まあ、この後枝枯れしちゃう可能性もあるんだけども、一応なんとなく助かるかなっていう気はしてます、はい、こういう状態にした後に今度鉢に植えてってみたいと思います、はい、普通に赤玉の普通に小粒ですね。これは赤玉だけです。混ぜた用土を使っても全然問題ないです、はい、で、小粒から商品用の細かいやつをちょっと、メインはそっちですね。でちょっとこう当てて、でこの時に普通の植え替えってここでこう根にこういう風にやりますよね。でもあまりこう一生懸命つっつくと根が傷むので、今みたいに根がしっかりあった時にはちょっと山盛りにして隙間を埋めるように上からグツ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 って押さえて、うん、上からはちょっとこうかぶせてあげるぐらいなイメージの方が根が傷まないです、はい、でこう木をしっかり押さえて、うん、つつく代わりに土を落ち着かせて、一旦ここまでやったら、意外とこれでしっかりとこう、あれはね止めたのとつながらない。で動いちゃうけどね。でこれで半年もすると根も回って
このひも自体も腐ってきて取れちゃってももうその時には根がしっかり、うん、巻いてるので大丈夫です。網も固定してないですか？網固定しない。 網ってずれなきゃ固定しなくていいよね、うん、やっててずれちゃうからみんな固定してるんだけどずれなければちょっとまあこうやってね上からちょっとこう押さえていってここの根の隙間最初にしっかりと土のをこう入れてあげれば最初に根の処理した時にちゃんと下向きの枝とかをこういう状態じゃなくてしっかりとさらっちゃってこういう状態にしてあるから上から土こうやって入れればちゃんと元まで土が入るのでこの段階はこういうやり方でいいと思います。粒をチリ並べ替えるようにこういうちっちゃいやつであれば要はグラグラさえしなければいいのでまあこれで紐でやりづらい人はね針金でやってもいい。これがねグラグラしなきゃいい。グラグラしてるとなぜいけないかっていうとこう根があってここから新しい白根がこうちょこっと出るじゃないですか。その時に風に吹かれたりしてこうグラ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 してるとこの成長が止まっちゃうんですよ。なんでカチッとしててこれがガーッと伸び出してくれないといけないのでどんなやり方だろうが止まってればいい。でビニールの紐でやったって全然問題ないんだよ。ただ後で取りはぐっちゃわないと、 取らないで忘れちゃうと食い込んじゃったりするんで問題はこういう状態になったやつ、まあ、この4寸に入れるか 3.5 に入れるか、まあ、木もちっちゃいし、まあ、3寸でもいいのかな。でよく傷んだ木を樹勢回復させるのに少し鉢緩めてとかって言うじゃないですか、はい、元気いいやつをもともと元気いいやつを太らせたり枝を全部叩いたりするのに緩めて元気つけさせるときは多少ワッと大きいのにしてもいいんだけど樹勢が落ちちゃったのを回復させる時の鉢の緩め方っていうのはあまり極端に大きくしないで一回りか二回りぐらいの大きめのサイズ一回り大きいけど深鉢にして下の方を水はけのいいゴロにするとかねそういう風にしないと、まあ、さっき言ったみたいに根腐れみたいな感じになってっちゃう。でこれも針金で留めたいけど留める根っこもないし根自体もないからねどうやったってこのまま落ち着かせてもグラグラはしちゃうのでそれから押さえつけるような縛り方一番最後の仕上げにゴムハンマーみたいなんでこうやってね、うん、そうすると一つ一つの粒がこう揃うじゃないですか、はいね、真似してみてください、うん、これも巻くところがないので上からこれで二度掛けの作業は一旦終わりですか？そうですね。うちの場合ね今年は普通に春、うん、伸びたのを一目ぐらいで剪定をするだけなんですけど2年目3年目になったらうちシシガシラもね剥がりをします。剥がりシシガシラ剥がりする人少ないんだけど、まあ、剥がりするとねちゃんと樹勢が乗った時じゃないとダメなんだけど割とねなんとなくこういうこれはちょっと樹勢がなくて細かいけどこういう枝じゃなくてこういう感じの枝になります。まだこれはね2年目で荒っぽいけどこっから先細かい枝を作っていくのにどうしても外したから今年はやらないけども2年目からあとは植え替えした年のちょっと早めの植え替えしてで根っこも秋根程度の植え替えの時あるじゃないですか通常の植え替え、はい、その時には剥がりしてやっちゃいますね。ということは、まあ、年に1回だけ、ね、年1回だけ何回もやらない。だいたいね5月の上旬、うん、で5月上旬ぐらいにやると新芽が梅雨までには6月ぐらいまでには吹いてくるので、うん、5月半ば過ぎてやると新芽吹くときにちょうど梅雨頃になるんですよ、はい、そうするとねうどんこ病だとか出やすくなるんで、うんうん、だいたい梅雨に入るのって6月半ばとかじゃないですか、はい、5月のゴールデンウィーク付近でやっちゃえば梅雨に入ったときには本番になってるので病気が出づらい。逆に言うと6月になっちゃってやる人もいる。一月後ぐらいに芽が吹いてきた時に、はい、梅雨が明けてて病気が出づらい人もいるね。ということですか。またそれは機会があれば、うん、そうですね、お忘れさせてください。で今回はこの二度掛けファイナルいいと思いますよ。この新しい提案というかおすすめの樹種。獅子頭を二度掛けするのは再根が少ない根なんですよ、うん、なんで体量を増やすために
やってるっていうのがまずメインの、はいはい、粘り作りのためにもなるし、うん、楓の場合は再根量を増やすっていうのも確かに目的であるんだけど、肩根とか団子になっちゃって根の発根がしないパターンがすごく多いので、うんうん、そのコブっていうのはいつまでたってもコブが残っちゃうので、なかなかね うまくいかないんだけどね。なるほど、うん、難しい楓はね、あの取り木自体は難しくないんだけど、ちゃんとした綺麗な粘りを作る取り木っていうのは難しいね。なるほど。でモミジとかね、特に出生状なんかはすごく根がいっぱい出るので、うん、特に二度掛けしなくても大丈夫。なるほど。これ やるまでも二度掛けしなくても、まあ、すればしただけ良くなるから。なるほど。何の木に対してもこの二度掛けっていうのはおすすめなんだけども、特にシガシラとかカエデには特におすすめ。そうですね、まあ、心拍やってもしょうがないですもんね。粘りそんな関係ないですもんね。心拍は、うん、心拍はそんなに発泡粘りじゃなくてもいいし、まあ、動機か。というわけで皆さんもぜひチャレンジしてみてみてください。いかがでしょうか。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。トントンしましょう。